Let's go read all the massages. All the massages. See that number in the corner? Let's watch it go down. Tick, tick, tick. Tick, tick, tick. Tickety, tick, tick, tick. All them numbers keep going down, yo. Okay, so I didn't do any Yashiro side quests yet, so I'm going to do them all in one piece. Why not? One, and it's almost done there. Okay, cool. I'm caught up. Jeez. Jeez. God. So, my next mission will be to make the Berry super duper happy because he's my sensei. Berry is my sensei. He is what I admire and want to become in the future. I will make him my sensei. My sensei being. He's not here anyway. Wait, what? What? He's not in the right place. Okay, fine. You're not gonna be first, bro. I'm gonna go wherever, whatever, whichever one's in Daitama. This is probably gonna be a memory mission. This is gonna be mucho kawaii. Are we ready for some mucho kawaii action? Mucho kawaii. どうした? また何か?テコ入れです。しかも今度は実際に料理をしようって。そういえば、マモリンって料理番組なのに、まともに料理ってしないような。レンチンアイドルは子供に刃物を触らせるのは危ない。火を使わせるのは危ない。親御さんからのクレームに対して、 考慮に考慮を重ねた結果生まれた新時代の悟り系お料理番組だったんです。ここでまさかの新事実が。ですが、プロデューサーさんが今度は料理番組なんだから料理をしようって無茶なことを言い出しちゃいまして、瞑想ここに極まれりです。確かに。 ところで守り、料理はできるの？全然です。練習すればいいんだよ。守りにはこれまでの積み重ねがある。練習すればきっとうまくいくさ。はい。いけません。守りのミラージュとして承服しかねます。 守、お話があります。一度ブルームパレスに来てください。イツキ殿もよろしいですか？わかった。まさか。 動画まで料理は危ないなんて言うんじゃないだろうな。その通りです。包丁で手を切ったり、火で火傷したり、故障でくしゃみをしたり、厨房には危険がたくさんです。動画さん、私は聞いてください、守り。私は やるなら安全対策を万全にと言いたいのです。は？中途半端に包丁なんかを振るって守りが怪我でもしたら大事です。私には守りを守る義務があります。はあ。そこで完全なる安全性を確保するためにはどうすればいいか、 チキ殿に相談してみました。
ガイアのペティナイフだよ。なんだそれ。究極の切れ味を誇る包丁。それって逆に危ないんじゃ。いいえ、中途半端な切れ味の包丁を使う方がよっぽど危ない。せめて万全なナイフが用意できれば私も許可しましょうか。じゃあそのペティナイフを用意できれば料理してもいいんですか。本当は火傷対策やくしゃみ対策もしてほしいところですが、そこは我慢します。守りが新しいことに挑戦するのは私としても応援したいところですからね。チキ、そのガイアのペティナイフとやらはどうすれば用意できるんだ。あのね、幻想大東テレビで撮れる鉱石を持ってきてくれれば錬成できるよ。わかった、行こう、守り。手伝ってくれるんですか。協力するって約束したからね。はい、ありがとうございます。Let's see. When you go to Illusionary Daito Television Station, it's the Illusionary Obsidian. Be careful on your way. Let's do it. Yeah. Yes. Yes. Daito Television Station. See, this might be perfect because maybe I can find something else while I'm there.So hopefully I'll get a clue where to look. Because right now it's too much to search. Chiki-chan が言っていた石ってここで取れるんですよね。はい。私頑張ります。行きましょう。Let's see. Go somewhere you've never gone before. What? Where have I not gone before? The only thing I can think of is the newest area. Map. I don't know.Right here. I'll try something here. There's many doors I have not gone through yet. Nope. Okay, so I'm just gonna have to hunt around, I guess.I'll kill enemy since I'm here. Nope. Kazu ga ooi. Demo. Whoa. Yes. Chrome jiki de koko ga shogeki ikusukura.お前だ。任せて。続いてください。もう一撃。今よ。続きます。やりました。うわ。焼き尽くせ。やったわ。ついてきて。頼んだ。任せろ。次頼むぜ。そうね。守りちゃん、遅れずに。お願いします。任せておけ。次だ。とどめよ。なお。
Yeah, new stuff. Okay, let's serve this. Who? Yeah. I'll wait for the ailment skills. Okay, let's keep searching then. An area I've never been before. It's like there's not many places to search. Oh, here's one thing. やったね、守り。大丈夫ですか、守り。もし嫌だったら。ううん、私やりたいんです。それで番組が良くなるなら。そうですか。動画は心配性だね。無論です。守りは私のマスター。命に変えても守らねばならない存在。普段はあの人の影に隠れがちでしたが、私とて守りへの愛情で引けを取るつもりはありませんよ。ドーガさん。さあ戻りましょう。シキ殿も待っています。戦いは回避できたか。 Well, that was lucky. I might want to search around for the... Oh! I think I got lucky twice. Nice! Oh! That means I can open up the treasure box here and be done with this dungeon forever! Unless I want to farm items. Still, good thing. Good. Nope, you're not good though. I know what I saw. I'm really sad about that. But let's try this then. I just want to see if the alien thing is still here. チャンスみたいよ。見切った。よし、一番やり、ジュリアさん。つないであげる。任せるわ。しかも、行け。絶対決めるね。お願い。闇。隙は作ったわ。終わりです。弱点発見。フォローミー。任せるわ。閉じるなよ。そうね。続いてください。遅れずに。
繋ぐぞ。下にかけろ。続くわ。止めろ。一歩ヒーローに近づけたかな。め。俺を構えろ、イツキ。I'm gonna get that gold guy to spawn again. He was in a triple spawn. Nothing's gonna happen again. That's fine. Let's get the hell out of here. I haven't used one of these in forever. これがガイアのペティナイフ。取り扱いにご注意だよ。ありがとう、チキ。助かったよ。これも…綺麗。ありがとうね、チキちゃん。えへへ、お安いご用だよ。守り、どうだ。はい、なんだか料理ができそうな気がしてきました。守り、ちょっと来てちょうだい。プロデューサーさんが。プロデューサーは一体どうしたんだろう。とにかく行ってみよう。ごめんね、リーマモちゃん。料理の件、一旦待ちにしてもらっていいかな。は？いや、ちょっと怒られちゃってね。保護者からクレームがついたらどうすんだって。それじゃあ、お料理は？なかったことに。でも、テコ入れの件自体がなくなったわけじゃないから安心してほしいな。守り？そうそう、今度はさ、レンチンパンダなんてどうかな。ちょっと守り、大丈夫？ほらほら、リーマモちゃんがパンダの着ぐるみ着て踊っちゃったりなんかしちゃったりして。どうするんですか。ほら、流行ってるじゃん、ご当地的な。乗っかっちゃおうよ、リーマモちゃん。限定ストラップも作ってさ。ブレてどうするんですか。え、どうしたの。この番組はレンチンで、アイドルで、マモリンです。いい加減にしてください。
にマモちゃん、切れてる？キレッキレです！大体何なんですか？あなたはいつもいつも無理難題を押し付けるだけ押し付けて！すごい迫力ね。これまでの積み重ねがありますから。だけど、そうは言ってもパンダがダメなら他に何をやれば。だったら歌わせてください。私、歌うのが得意です。歌？視聴者さんが覚えやすいようなキャッチーな歌を歌えばきっともっといい番組になると思うんです。なるほど。私だってこの番組を少しでもいいものにしたいんです。だからお願いします。採用。本当ですか？いいよ、それいいよ。そうだよ、君レンチンアイドルだもんね。やったー。それじゃ早速構成会議に持って行ってみるよ。じゃあねー、リーマモちゃん、また後でね。はい、お疲れ様でした。これでよかったのかしら？はい、もちろん。やったな、守り。いつきさん、私また一歩進めた気がします。カルネージが新しいレディ、どんなのができるんだろう。これでいいかな。それじゃあユニティするよ。レディアントユニティ。ドーガさん、守り、せーの。驚きましたよ。あなたがあそこまで自己主張をはっきりと。守り、ずいぶん強くなりましたね。そんなことないです、ドーガさん。私はただ自分の思っていることを正直に言えるようになっただけで。大きな成長です。それができる人間は思っているほど多くはありません。そうなのかな。でもそうだとしたら、ドーガさんやみんなが鍛えてくれたからだと思います。特にあの人の存在が大きかったのではないですか。
に五木さんが特別あでもそうかもしれません。五木さんの言葉は魔法みたいに私の心を励ましてくれるんです。素晴らしい人に出会えましたね。はい。それに守り、少し背が伸びましたか？本当ですか？はい。喜ばしい限りです。ですが嬉しく思う反面、寂しくも思います。こうして大人になっていくのですね。マモリンの歌ってレンチンもすっかり定番コーナーになったわね。視聴率もうなぎ登りで、マモリのファンも一気に増えたわ。やっぱりマモリの歌は最高です。そうね、いつ聴いても惚れ惚れしちゃうわありがとうございます。この衣装で歌謡曲ってなんか不思議な取り合わせよね。それがいいのです。マイクは何にも分かってないです。日本には古来よりギャップをめでる文化があるのです。あーはいはい。でもまさかマモリンのあの回がきっかけでこんなことになるなんてね。子供向け料理番組の人気アイドル、哀愁たっぷりの歌謡曲でまさかの国民的歌謡番組に出演決定。ついに夢が叶いました。五木さんが支えてくれたから。元から実力はお墨付きだったから、守りが勇気を出した結果だよ。はい、これから歌合戦に向けてもっともっと頑張りますね。ところで守り、あのナイフはどうしたんだ？あ、ガイアのペティナイフですね。せっかくなんで、私あれからお料理のお勉強もしてるんです。もしかしてまたテコ入れ？いいえ、女の子が料理を覚えようっていうのは何もお仕事のためだけじゃないですよ。実はお料理を食べてもらいたい人がいるんです。羨ましいな。
守りの手料理を食べられるなんて。ああ、いつきさんって本当に天然さんなんですね。どういうこと？内緒です。